して3人のために集まって、楽しく参加できた、非常にいい雰囲気で、3人のためにやれたんで、ね、サポーターもね、素晴らしいアントラーズのサポーターがこれだけ集まってくれたので、非常に僕としても楽しかったですし、3人にとってもね、非常にいい日になったと思います。まあ、トルシエ時代の日本代表の時に一緒になってると思うんですが、非常に、それぞれが本当に僕と、ね、一緒にやった時はかなり、若かったんですけど、彼らでももうその時でもね、本当に、世界を知ってるというかね、まあ、僕からすると本当にこう余裕のあるなんかこうプレーがいい選手たちだなというふうな印象を受けたのが、まあ、フリーキックだとね、まあ、僕らのチームの方はね、三浦敦弘もいますから、敦も蹴るって言ったら、川崎蹴ってことで、まあ、俊介も、この新人もいないうちに蹴ったことがあるし、何も考えずに蹴りましたけど、狙い通り。そうですね、まあ、リラックスして、力みなく。イメージ通り蹴れたので、はい、一番いいところに飛んでくれたかなと思います。柳が、まあ、試合の終了まで、ね、挨拶に来てくれたので、まあ、ゴールを祝福してもらったので、まあ、今日は彼らの見たい試合ですし、まあ、ここはよくアウェーとして、ね、来てたので申し訳ないなという気持ちと、まあまあ、自分自身は良かったなという気持ちとね、まあ、そんな複雑な気持ちの中でお辞儀をさせていただきました。彼ら3人の経験というのは本当に大きなものもありますし、まあ、そういうものを指導者としてなり、まあ、経営者になり、いろんな道があると思いますけど、生かしていってほしいなと、伝えていってほしいなと思います。もうちょっとね、キレのある動きで、ね、もっとゴールを脅かしたと思うんですけど、はい、まあ、お母さんとやりながらピッチ上で、目を合わせて言葉を交わしながら、なんとか相手の裏を取ろうと努力はしてました。まあ、でもそれでも自分の取ったフリーキックから母さんも見事な、ね、フリーキックを決めてくれたので、ね、ああよかったなと思いますけど、それぞれが、向かう道でね、自分の精一杯を出してもらえればいいなと思います。まあ、洗い場はね、試合中ちょっとこう対峙するっていうか、マーク疲れた時にね、あいつのお尻をちょいちょいってさんとね、おって、いろんな反応してたんでね、そこでいろんな、なんすか、絡みはあったんですけどね、王子とは、まあ、ワールドカップとかでいろいろ一緒になってますし、やはりなんかひょうひょうとやってるんだけれども、その落ち着いていて、締めるところは締めるというね、非常に頼りになる男でしたね。また柳さんに関してはね、やはり、右足、左足、ヘディング、ドリブル、パス、すべてが揃った選手でしたし、僕自身も年下ではありますけれども、非常に尊敬できるプレーヤーですし、参考にできるプレーヤーだったんでね、そういう選手はもうやめてしまうんだなっていうところにちょっと寂しさを感じますね。まあ、ただ、もうアントラーズね、コーチしてる姿も見てますから、またそのコーチ業がね、日本サッカー この発展に、関わって大きな力になってくれればいいなと思ってます。まあ、点を決めなくてもね、彼がいるだけでやはりマークは引きつけられますし、注意も引きつけられますし、それによって、相手の隙、まあ、僕が対戦してたら自分のチームの隙が生まれ、そこからやられてるケースっていうのもありましたから、そういう意味では非常に大きな存在でしたね。でまた同じチームにいると、そのしっかりした安定したポストプレー、そして、裏への抜け出し、そういうものを見てると、鋭い動き出し、その動き出しの速さ、状況判断、そういうものが素晴らしいですし、その部分自分自身も勉強しなきゃなって、すごく思い知らされましたね。まあ、そういった意味でなんかそういう選手が、ね、辞めてしまうというのは、ね、非常に寂しい思いがありますね。まあ、先輩として
何をしてるわけでもないですけれども、まあ、とにかく自分のやれることを精一杯やっていってもらいたいですし、まあ、それぞれがそれぞれの目標があると思いますし、それに向けて、精一杯の努力をしていってもらいたいですし、それがまた日本サッカーの、ね、発展に大きくこう力になるような、ね、そういう働きをしてくれたら僕自身も嬉しいなと思いますし、それを刺激を受けてまた自分にもっとその刺激が欲しい、その刺激を受けて僕自身もまた次のステージいろんなところにこう向かっていけたらいいなと思います。まあ、引退してしまう3選手と、あとは素晴らしいその他の選手たちに囲まれてプレーしてすごく楽しかったですし、あとはこれだけの雰囲気を作ってくれたサポーターの皆さんもね、すごくいい雰囲気を作り出してくれたので、やっててすごく楽しかったです。本当3選手とは年齢も近くて、一緒にいる時間も長くて、多くの試合を経験して、そんな3選手が、引退してしまうというのはすごく残念ですけども、また違う形でアントラーズというものを支えていってくれると思うので、ただやっぱり今日試合してみて改めてすごい選手だったんだなっていうのは、これはプレーもそうだし、サポーターの反応を見てもそうだし、偉大な3人だったんだなというのを改めて感じました。引退はしてしまいますけれども、彼らの心のどこかにはやっぱりまだプレーしたいっていう気持ちがあると思うんで、その気持ちを自分が背負うじゃないですけども、彼らの分までまだまだ僕らは頑張んなきゃいけないし、これだけの栄光を築いてきた3選手のためにも、これからアントラーズってチームは勝ってって、やっぱりタイトルを取り続ける上昇軍団であり続けなきゃいけないと思うんで、それは自分も感じたし、今日見てた現役選手も感じたと思うんで、やっぱりもっと勝ってかなきゃ彼らに失礼だなっていうのをすごく感じます。ピッチから離れますけど、縁が切れるわけではないし、どこかで必ず顔を合わせる3人なんで、最後っていう感じはしないですけれども、本当にこれから別の形で鹿島アントラーズに貢献していってほしいですし、自分もピッチでまだまだ頑張らなきゃいけないなっていうふうに思います。最高の舞台を用意していただいて、まあ、本当に感謝の気持ちでいっぱいです。皆さんの期待にはちょっと応えられない部分もありましたけど、まあ、まあ今持ってる力は精一杯出しました。相手チーム の、ね、あの先輩方含め本当に皆さんの演出のおかげで、なんとかその演出に乗ることができてよかったと思います。3連覇という偉業を達成させていただきましたので、まあ、それはなかなかね、この後どのチームがやるのかな、なかなかその難しいことだと思いますので、ね、まあ、その、まあ、3連覇だけじゃなく数々のタイトルを取ったことがやはりもうこのアントラズの全てだと思います。今はなかなかね、ちょっと成績残せてませんけど、もうこのチームは常にタイトルを目指すというか、まあ、タイトルを獲得する以外はもうやっぱ失敗のシーズンだと言われるチームなので、まあ、常にね、優勝を意識してもう日々頑張ってもらいたいと思います。まあ、何かしら本当にサッカー界に携わっていきたいと思いますので、はい、このたくさんのね、サッカー界で本当に素晴らしい経験をさせていただいたので、それを少しでもサッカー界に恩返しできるように陰ながらやっていきたいと思います。素晴らしい選手がたくさん来てくれて、そしてサポーターもね、この天候でしたけども、素晴らしい雰囲気を作ってくれて、まあ、本当に最高と言えるぐらいの一日だったなと思います。僕自身やっぱり引退試合、まあ、主役としてやる以上、まあ、やっぱ90分やるのは最低限のものだと思ってましたし、まあ、正直体が持つかなっていうのは心配でしたけども、まあ、そこは持ったので、まあ、本当に僕の中で財産になるような90分だったなと思います。まあ、後半ね、ふとこうピッチ見た時に隣に三尾がいて、元がいて、まあ、曽我がいてっていうのは、なんかあ、これってやっぱいいなっていうものがありましたし、で逆見ると新次がいて、坪井がいて、まあ、俊介も一個上なんですけども、まあ、俊介もいて、なんか、まあ、本当若い時というか、自分らがこう日本代表としてやってた時の感覚にすごい戻れたというか、その感覚っていうのは本当に懐かしい気持ちもありましたし、
なんか嬉しさというか、まあ、最後こういう風にできてよかったな、まあ、欲を言えばね、もっと、まあ、今日残念ながら遠藤とかね、そういう選手、まあ、来れなかったんですけども、まあ、そういう選手がいて、79、まあ、高原もそうですけども、そういう選手がいて、できればなっていうのはあったんですけども、まあ、でもそれ以上に本当、カズさん、ゴンさんをはじめとして、本当に素晴らしい選手がね、もう同世代だけでなく来ていただけたのでね、もうそれだけで本当、十分だなと思います。前半2人が点取ったんで、なんかそんな雰囲気になりつつ、ね、フリーキックとかでね、俺、そんなフリーキックも決めてないのに、ああいう状況になっちゃったんで、なかなか決めれなかったんですけど、そこはちょっとね、ぐずぐずになってしまって、申し訳ないなと思ったんですけども、まあ、出てる選手がね、そういう雰囲気を鹿島だけじゃなくてフレンズの方も作ってくれたっていうのは僕にとってはありがたかったですし、まあ、本当にお客さん、まあ、サポーターも本当に喜んでくれたと思うので良かったです。いや、あれは普通にこういう雰囲気じゃなくても入ったゴールだと思うし、まあ、さすがカズさん持ってるなというのは思いましたし、まあ、カズさんだけじゃなくてね、本当いろんな選手が出てくれて、まあ、本当にいいプレーを、まあ、俊介もそうだし、新次もそうだし、中山さんもそうだし、楽しみながらそのスタジアムを、ね、沸かしてくれるような本当プレーをしていただけたので、本当に、まあ、嬉しかったし良かったなと思います、まあ、僕海外4年行きましたけども、それ以外はもう本当このスタジアム、まあ、鹿島のユニフォームを着てこのスタジアムで育ったようなものだったので、まあ、最後にね、こういう、まあ、このピッチで90分プレーできたっていうのは僕にとって本当に財産になりますし、まあ、今後ね、こういう経験ができるかって言ったら、なかなかできないような経験を本当今日はさせてもらったなと思いますので、まあ、本当、まあ、鹿島に入ってサントラーズでプレーして、まあ、引退して本当に良かったなと、まあ、それだけですね、本当サントラーズに感謝したいなと思います。まあ、本当鹿島でタイトル取って、まあ、いいプレーをすればやっぱこういうお別れ方というか、そういうこともねやっていただけるし、またレジェンドの選手とかの秋田さんのタックルだとか、そういうのもね間近で見ていろいろ感じてもらうものは、まあ、カズさんのプレーもそうですけども感じてもらうものはあったと思うので、まあ、それをぜひねセカンドステージに向けてやってもらえれば、まあファーストステージはねなかなか難しい順位になってしまったんですけども、まあ、これをね機にまあ、ブレイクしてますし、これを機に本当セカンドステージは上に行けるように頑張ってもらえればなと思います。僕今半年まあ、CRO って呼び方で、まあ、フロント業務としていろいろ裏方としていろんなものを学ばさせてもらってるんですけども、まあ、もっともっとこうチームのためになるように、選手のためになるようにうまく、まあ、やっていければなと、力になっていければなと思いますので、まあ、これからは本当立場は変わりますけども、アントラーズをね支えていけるようにまた一から頑張っていきたいなと思います。いや本当にレフリーにも気を使っていただいて本当に申し訳ないなと思いながら、でも嬉しかったですね、純粋に、うん、あれはちょっとね予定してなかったので本当に嬉しかったですし、うん、まあそこまでのね時間がちょっと長かったのでね申し訳ない気持ちもありながら、ただまあやって点取った後に胴上げしてもらえるっていうのは嬉しいことなのでね、本当に良かったです。そうですね、まあ僕、まあ、海外途中抜けましたけども、本当に鹿島に入団できたからこそこういう思いができたなと思ってます。だから本当に鹿島にはお世話になりっぱなしで、本当にいろんなものを与えてもらえたなと思うので、まあ、こういう形でね、まあ、引退セレモニーもそうだったんですけども、引退試合というのもやらせていただいて、本当に感慨深いものはあって、まあ、引退セレモニー泣けなかったので、今回泣けるかなと思ったんですけど、なかなかそういうふうにもならなかったんですけども、でも本当、その気持ちっていうのはすごいいただいたのでね、本当に、まあ、14年間ですけども、鹿島でこうやって頑張ってきてよかったな、それは本当、改めて確認できましたし、本当鹿島っていいチームだなって思いました。それだけで本当十分だなと思います。本当にライバルでもあり、本当にいい友だったなと、まあ、本当お互いがこうね、
刺激しながら支えながら、やってこれたので、それがあるから今があると思いますし、本当にそういう気持ちになれた、それは同じチームだけじゃなくて、ね、相手チームもそうですし、本当世代の中でこう本当みんなで頑張ってきたので、本当にかけがえのない友達というかライバルというか、そういう感じを本当ここ十何年間一緒に過ごしてきたのでね、本当にないライバルであり友達です。自分の中では一生懸命準備してきたつもりだったんですけど、想像以上に動けないことにショックでした。若干ではありますけど、降ってた雨も上がって、多くの人たちに囲まれながらプレーできたことを本当に楽しかったです。かなりのお膳立てというか、味方チームも相手チームも、そこだけに集中してくれてた部分もあったんですけど、それでも、最後のね、ゴールを決めることができて、それを喜んでくれるサポーターがいてくれれば、最高な最後だったかなと思います。そうですね、何度も何度も、声援を送っていただいて、なんていうかな、さっき最後スタンド行った時もこれで最後のコールだぞって言われて、ちょっと寂しい気もしましたけど、それでもね、リズムというか応援を久々にまた聞けて、本当に幸せでした。入団してから、僕自身そのサッカーの全てを、プロサッカー選手いうことの全てをこうこのクラブで、教わらせていただいて、で多くの仲間と、多くのタイトルを手にすることができたことが、僕にとって本当に良かったなと、このクラブに入れて過ごせたことは僕にとっては本当に素晴らしい時間だったなと思っています。今日は身をもっていかに練習が毎日の練習が大事かということを、皆さんに言いたいのと、あとは、いつまでもね、今日来てくれたアントラーズの OB の人たちというのはやっぱり数々のタイトルを残してきた方々、そして今いる選手はそういう選手たちとやっぱり比べ続けられている、そういうのにやっぱり負けないでというか、自分たちがそういうのを比べられる存在になれるようにね、早く力つけて、いつかタイトルを取って、早くそういう存在に今の若い選手たちがなってほしいなというふうに思います。